そっから無理じゃね？そっから無理じゃない？バックだよ。バックバック。そのまま来んのかい。もう壁登ってるでしょ。バックじゃないのかい。いいよ、もうそのまま一気に来ちゃって。絶対ひっくり返るから。もっと右でない、もっと右。その辺だね、その辺。お、頑張れ。そのまま頑張るんだ。頑張るんだ。足つけば。お、来た。来たよ。荒いもんね、運転が。ああ、もうわや。わやだもん、もう。荒いもん。荒い。荒い。すごい。ワイルドだ。川が深いのさ。危ない、長くて短い。ああ、なんかもう北海道を感じるわ。北海道を感じるわ。そう、こういうのもいいでしょ。すがすがしくてもう泳ぎたいぐらいあるでしょ。先行っちゃっていいよ。川だらけ。いや、もうちょっとこう急な方から降りてほしいですね。こっち側からながら葉っぱついてる。ケツに葉っぱついてるわ。これ楽勝じゃん。なんだよ。ビビってる？まっすぐ、そのまままっすぐ、ゆっくり降りて。容赦ないな。あ、いいとこ行くね。いいとこ行く人先輩。行かすね。おーい。後輩に厳しいな。もうちょっとギリのとこで。いいよ。後輩に厳しい先輩。おいいよ。無事全車通過。ねえ。
よ。バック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 。お、泳いでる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 。止まるなよ。中ビシャビシャになってんじゃないのあれ。あーやばい。誰も助けに行けなくないあれ。お、出れた。つっかえてんのかな。あ、楽器になってんだ。戻ってきた戻ってきた戻ってきた。おお、右行った右行った。あそこがどうすんだ。あと道なき道行くしかないのかな。お、うまく迂回して消えてった。ゆうすけ頼むよ、先輩のアドバイス。それ長靴履いていいよ。めっちゃちっちゃい。22センチって。いいよ、さっちゃん。あ、もっとそっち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 。うわ、いやいけましたね。そのまままっすぐ、そのまままっすぐガーンってくるよ。いいっしょいいっしょ。オッケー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 。ゆっくりね、ゆっくりガーンっていくから。これ最後ですもんね。あ、もう一台。
堀君まずこっちバックバック。待って堀君乗して左左左左左バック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 。はいそこで左そのまままっすぐ。あ左左はいそのままガボーンいいよそのままいいよ。そんなお回りして大丈夫ですか？